サポート付き貸し農園ならシェア畑。シェア畑菜園アドバイザーの高橋です。今日は米ぬかマリーゴールドを使った太陽熱消毒土壌改良やっていきたいと思います。夏場に行う太陽熱消毒ですが、消毒とは言いますが、これは土壌改良の一種で、夏場にやることで高温の影響を使い、雑草や害虫の卵、病原菌を死滅させるため消毒などと言われます。しかし秋や春にやっても効果はあり、微生物を活性化させて良い土壌にするにも有効な手段です。今回はこの時期に行う太陽熱消毒の目的と、米ぬかやマリーゴールドを使った対策についてやっていきたいと思います。それではいってみましょう。まず実施している様子を見ていただきたいと思います。こちらをご覧ください。このように半畝を行うだけでも効果はあります。よーく見ていただくと、白っぽくなっていますが、これはすべて蒸発している水滴で、水をたっぷり与えたことで太陽光で蒸発し、このように水が浮き上がってきています。また黄色く見えるのはマリーゴールドをすき込んでおります。このマリーゴールドをすき込む理由としては、線虫の対策のために行っています。コンパニオンプランツで使われているマリーゴールドですが、線虫を忌避する効果があります。葉っぱ茎、花すべてに線虫を忌避する効果が期待されてますので、このように投入していきましょう。線虫被害というのは、夏野菜でよく出るのは猫伏線虫です。キュウリやスイカ、またはオクラなどの根を見てください。ボコボコっとコブができている場合、線虫被害の可能性が高いです。そういった場合、このようなマリーゴールドの投入と太陽熱消毒を組み合わせると、線虫が死滅して、なおかつマリーゴールドの効果で忌避もできると、翌年以降にも効果が期待できます。また被害がひどかった場合は、処置方法としては、薬剤を使わない場合には米ぬかを使ってみてください。米ぬかを投入することで、良い微生物や線虫の排泄物がより豊富になり、それによって猫伏線虫が生息しづらくなるというふうに言われています。ですので、猫伏線虫の被害が多い場合には、米ぬかを投入して太陽熱消毒してみてください。2つの効果が期待できます。もちろんマリーゴールドを組み合わせても構いません。やってみてください。では手順をご紹介していきます。ではまずマリーゴールドを積んでみます。畑でマリーゴールドをこのように育てていると、あまり管理されてない方もいますが、本来は枯れかけた花は積んだ方がいいです。この黒くなった花は積みましょう。これを花柄積みと言いますが、こういった花柄を積むことで新たにマリーゴールドの花が咲いてきます。こちらにつぼみがありますが、このようなつぼみがどんどんとできます。これは野菜とも共通で、このように花柄を積むというのをこまめにやってください。ですので、こちらは捨てずに使っていきます。マリーゴールドを撒く場合は細かく切ってあげましょう。このようにカットして花や葉っぱを細かくしていきます。多くすき込んでも問題ないので、このように砕いていきましょう。続いて米ぬかですが、1平米あたりですと 200g ぐらいの米ぬかを入れてください。ベストは脱脂米ぬかですが、入りぬかでも構いません。それをパラパラっと土壌に撒いていきましょう。注意すべき点としては、米ぬかにも肥料分は豊富です。米ぬかを投入した後に再度堆肥と肥料を入れますと、肥料過多になる可能性があります。米ぬかを入れる時点で、それを肥料分、堆肥分と考えて、そのまま野菜を植えるようにしてみてください。事前に投入しておくことで、太陽熱の効果で分解も進み、栄養として吸収されやすくなりますので、やってみてください。最後にビニールをかける手順をご紹介します。では実際にやったところを見ていただきましょう。まず畝を立てて、そこにビニールを張っていきます。こちらをご覧になってください。このように通常の畝を立てたら、そこに元肥を入れたり、今回は米ぬかとマリーゴールドをすき込みます。そこにこのような透明な、マルチを張って裾を埋めて完成です。これは実は撮影前の数時間前に、実施したところです。すでに水蒸気がこのように蒸発してきているのが分かりますでしょうか。中が蒸し風呂状態になっています。しばらく雨が降らない場合は、マルチを張る前に水をたっぷり与えましょう。じょうろやバケツで水を与えても、なかなか染み込まなくなるほど水を与えるのがコツです。
雨の予報が多い場合はそこまで水を与えなくても問題ありませんのでやってみてください。こちらは作業の時に水をたっぷり、かけています。その結果このように蒸発してきています。1ヶ月ぐらい実施すると良いのですが、線虫対策ということでしたら 2,3 週間とか短期間でも構いませんのでやってみてください。もちろんしばらく使わない場合は、そのまま、張りっぱなしで放置していても問題ありません。畑全体を、太陽熱消毒や土壌改良、米ぬかを使ってやっている事例を見ていただきましょう。これを見てください。これは米ぬかや、マリーゴールドを投入し、畝だけではなく通路ごとまとめて太陽熱消毒しています。こうすることによって、畝間の土壌も環境を整えることができます。そうすることで根が伸びていく、畝間も非常に良い状態になり、野菜の生育も良くなり、害虫や線虫被害も、減らすことができます。何より見ていただきたいのは、やってないとこには雑草が出てきてますが、張った部分からは雑草は出てきていません。これを秋冬春あたりにやると中に雑草が生えてくるのですが、夏はこのように雑草の種が焼けてしまい、雑草対策としても活用することができます。雑草の種がたくさん落ちて処理が大変な畑でも有効です。やってみてください。今回は以上です。この動画が面白かった方、チャンネル登録と高評価をお願いします。それではまた。